いいですか。はい、はい、いきます。石垣町のハンドペアリングいきます、はい、必要なものはオスとメスと、あとはピンセットなどの、なんだろう、尖ったもので、石垣町の場合普通の蝶と違うのが、メスの交尾器に、これメスなんですけど、ここドアのようなものがあって、交尾器が隠れてるんですね。で、ここの部分を露出させないと交尾ができない。これが普通の蝶と違うところです。ではやってみましょう。利き手でない方にメスを持つ、そして利き手の方にオスを持つ。暴れる場合は、と息を吹きかけておとなしくさせる。そして利き手でない方の中指のところにピンセットを持つ。次に、しばらくメスは置いといて、映ってます？はい、うん、オスの交尾器をピンセットで背中側に押しながら、こうね、押しながらバルバ2本の間を刺激することで交尾器を開いてやる。こんな感じです。そうしたら次、親指と人差し指でメスの腹を軽く押しながら、オスの腹を使ってこんな感じで先ほどのドアを開ける。で、ドアが開いたら、ドア全体をぴったりオスのバルバで挟むような位置関係で、オスの交尾器をメスの交尾器、特に今開いたところにこすりつける。で、その時基本の動きはこっち、こっちに動かしても意味がないんで、こっち向きにすりつけてやると、オスの状態が良ければ、これ映ってます？はい、オスの状態が良ければが成立します。で、この後は必ずメスだけを持って、そっとどこかに移します。